はい、美術で日本を元気にする、日本美術で世界を元気にする修華堂の田中でございます。ただいまですね、昨日までは大阪、京都あたりにいたんですけども、今日はちょっとですね、広島に行きました。今朝ですね。今日広島に何しに来たかというと、ちょっと作家さんとの打ち合わせですね。私どもは結構広島に作家さんがたくさんいてですね、原孝博さんでしょ、それから呉に大吉さんでしょ、それから三松君がいて、あと他にもちょっといろいろ話してる方がいてね、広島には結構馴染みが深いんですよね。でまあ広島市立大学はちょっとだけ広島の市内から離れてて、少し山の側にあってですね、まあなんていうかしら、まあ美術の環境としては自然がそばにあって、で町に行こうともすぐ行けて、でやっぱりそのあんまりこう、まあ美大ってみんなそうかもしれませんけど、まあいろんな周りに気兼ねなくね、まあ、自宅とかだとなかなかアトリエって言ってもね、都会の中にいるとまあ音を出したりとかしにくいじゃないですか。やっぱりアートの制作ってちょっと田舎とか郊外の方がいいと思うんですよ。でしかも自然の中にあるっていうのはすごく大事なことでですね、まああれこれ音入ってるかな、入ってると思うんですけどね、まあなんですかね、あ音入ってるな、やっぱりインスピレーションってすごく大事なことで、やっぱりその四季の移り変わりとか風とかそういうものを感じるってことが、まあ美術芸術絵画彫刻とかじゃなくて、まあ、文化全体にとってすごく大事なことで、で言ったらまあものすごく単純に言うと都会と田舎あるいは人間と自然をつなぐ通路みたいなもんですからね、アートっていうのは一つの役割としては、あるいはまあ、人間の内面と外面をつなぐ通路というかですね、そういうもんでもあるので、やっぱりねずっ と一方上司都会にいるよりは、まあ、田舎にいるってことはいい大事なことじゃないかなと思います。都会派の作家さんもいるので、まあ、そういう方は大体と人物をね、描く方が多いような気がします。それはまあ人物っていうものがまあなんていうかな、それ自体で自然につながる回路でもあるからじゃないかなと、まあ、思いますけどね。まあ、そんなことで、広島、まあ、広島は実はアート好きな方もすごく多くてですね、まあ、買い取りなんかも、結構よくやっていますので、まあ、アート売りたい方、買いたい方ね、売りたい方いらしたらね、ぜひ東京ですけど、まあ、結構ねスタッフも含めて関西の方とかこの中国四国地方にはよく来てますので、まあ、気軽にご連絡いただければと思います。はい、じゃあこれ1本目はこれぐらいで。